はようございます。ほどほど配信無責任 YouTuber ゆうほチャンネルのゆうほです。令和5年9月3日日曜日、新聞にはベッドの日って書いてありました。ベッドですね。なんでか知りませんが、書いてありました。で、語呂合わせで、ベッドでペットは飼わないでって。昔、ベッドでタバコは吸わないでって歌があったので、割と好きな歌でした。リリーさんが歌ってました。何でも音楽好きですけど、ああいうちょっとアンニュイな気だるい感じの大人の雰囲気の歌も好きです。エゴラッピンの色彩のブルースっていうのはすごく好きです。エナは今日が防災市民の防災訓練の日で8時に、避難を呼びかける、告知の、なんていうんだっけ、訓練放送があって、その後、クラブへ行って、人員の確認を報告するだけですけど、行ってきました。今、帰ってきたところです。特に今日は話すことはなくて、でも前回10分ちょっとだったので字幕をつけたら割とこうやっぱり10分だと字幕がつけやすいし、その方がよく分かって面白いので、やっぱりあんまり間を空けるより間を空けると話すことがたくさんになって時間が長くなってしまうので、まあほどほどのところでやっていきたいなっていうことを思っています。で、私の12月頃から始まったんですけど、ちょうど半年ぐらいですかね、12月の17日にすごく突出して視聴者数がたくさんの時があって、その時に配信したチカレタ B っていうのが未だに最高の、折れ線グラフのトップなんですけど、なんかこう疲れた時に配信した方が人気が出る、人気があるみたいです。で、私今日はとても疲れてて、昨日疲れてたんでサウナへ行ったんですね。で、サウナでいつもだとサウナで元気になるんですけど、なんか足でなんか虫かなんかを踏んづけたんですね。で、シカッとしたんですけど、その後じんじん痛くなってきて見たら針が刺さってたので、蜂かなんか刺されたんですね。で、取ってしばらくしたら良かったんですけど、腫れもしないし、だけど朝新聞配ってた時にもその部分が甲の部分まで骨に当たって、神経かな、すごい痛いんですよね。なんかずっと調子が上がらないままでした。
今思っていることは、些細なことですね。ささくれみたいな。ちょっとしたことがすごい気になりますね。奥歯に物が挟まってる時とか、喉に魚の小骨が刺さったような時ってすごい苦になりますし、冬になると、乾燥するので、ひび割れなんか、ちょっとしたあれなんですけど、すごいズキズキして痛いんですよね。あれ、気になり始めると、そればっかりになりますね。私割とこう、なんていうか、怖いもん知らずで、こういう YouTube でも普通人はあまり自分のことを話したりはしないと思うんですけど、なんでも、お構いなしに喋っちゃうとこあって。で、普段はまあ、割と、いいんですけど、なんかこう、腹が立ったような時は、腹が立った時っていうか、その気になると、喧嘩結構、殴りかかったりとか、吐き性の激しいところもあって、割とこう、大きいことがあると、その後、スカッとして、根はないんです、根はないんですけど、大体この YouTube を始めたり、新聞配達を、し始めたりっていうのは、去年の7月に事故したんですよ。ね、マルシェへ出かけようと思って、で、水筒に、麦茶を入れて、氷詰めて、行ったんですけど、水筒の蓋がちょっと緩んでたのか、そこから水が、お茶が染み出してたのを気がついて、そっちに気を取られたら、直進してきた車、右折しようとした時に直進してくる、来た車の後ろのところに当ててしまって、本当にこっちが悪いなと思って、保険で随分、相手の人に申し訳ないって言ってもらいましたけど、それからですね、それを自分で受け止めて、事後処理っていうのか、割とうまくいって、それからですね、彦根のひのき市も始まったりとか、それから根の上でトライアスロンの全国大会があって、そういうのにも出ていって、俺結構そういうことできるんだというので、支部配達のバイトも始めてちょうど1年になりますし、なんか感化して YouTube でこんな話をするようになりまして。で、言いたいのは、なんか大きいことがあると、その後結構、いいことがあるっていうのは自分でわかるようになったんですけど、小さいことっていうのは見逃しやすいんですよね。そのささくれみたいなところはね。でもな、で、割と昔から、星占いとか、新聞の占いみたいなやつはすごく気になる。今でもそうですけど、気になるんですけど、やっぱり痛い思いはしたくないので、転ばぬ先の杖っていうのか、そういうのに頼りたくなるんですけど、最近はなんか、気づきが自分でさちっちゃいことに気づくので、それでなんか、うまくはないけども、大事に至らないで済むようになってきたのかな。それは年の功ですね。昔は力で、あまりないですけど、それでも力技で乗り切ってたところはあったんですけど、今、ちょっと体力も気力も本当にないので、小手先の技で、早めに切り抜ける感じになってきてるのかなって。それはそれで、まあ、
家宝かなっていうことを思っています。9月3日、今日、いつも、地域で、つるんでる中津の月さんのお誕生日で、明日は多治見の高子さんのお誕生日で、もうちょっとすると、この Facebook とかネットに教えてくれた、桑名の友人、最近全く音信不通でどうしてるかなと思ってますが、自分では親友だと思ってるんですけど、その人の誕生日だし、24日は彦根の前会長さんのお誕生日で、最後の30日は私の誕生日なんで、9月、9っていうのはあんまり、縁起がいいくないと思ってたんですけど、親様は9は9がなくなるって言って言いますし、シャンタンは完成数だって言ってましたね。割と9月生まれの人は大器晩成が多いそうなので、これから楽しみにしております。それでは皆さん、良い一日を。Have a nice day. Goodbye. ようチャンネルでした。ありがとうございました。